どうも、小屋です。僕は今長野県上諏訪駅に来ています。今日はここ上諏訪にある人気温泉宿がリニューアルしたということでやってきました。うわ、ここの駅すごいですね。こんな感じで駅のホームの中に足湯のスペースがありますよ。結構たくさんの人たちが楽しんでますね、駅の足湯。ここの上諏訪温泉は縄文時代の人々が使っていたというほど古くからある温泉のようです。で、さっきの足湯に加えてこんな感じで源泉かけ流しで手湯を楽しむこともできて、で右側からは霧ヶ峰を源泉とした美味しい水をここで継ぐこともできるっていうことですね。これは立派なホームだ。上諏訪駅に到着して、今日泊まるお宿までここから徒歩で10分かからないぐらいです。で、今日は名古屋から来たんですけど、名古屋からだと塩尻で1回乗り換えて2時間半から3時間で到着です。東京からだと新宿から特急あずさで乗り換えなしでここに来ることができます。ここ諏訪は上諏訪駅と下諏訪駅という駅があるんですけど、下諏訪の方が昔宿場町として栄えた歴史的な街並みが残るエリアがあって、そこは明日行こうと思うんですけど、こっちの上諏訪の方がより近年に発展した駅になりますね。駅から10分も歩かないうちにこんな感じで目の前諏訪湖が現れました。右手にはこれ遊覧船乗り場があるんで、遊覧をここの湖楽しむこともできるんですね。僕は今回初めて諏訪に来たんですけど、諏訪湖で大きな花火大会があるっていう存在自体は知ってたんですけどね、来る機会がなかったです。で、左手奥の方にはちょっと芝生の広場のような場所があって、旅行客や市民の憩いの場になってるんですかね。で、反対側振り返ってみると、この目の前に建っている立派な建物が今日泊まるお宿諏訪別邸スハクですね。まさに最近2025年5月にリニューアルオープンされたばかりなんで、建物がめっちゃ綺麗ですね。何気に嬉しいのがこの左手にカラオケがあります。コンビニもあります。ちょっと昭和レトロな雰囲気漂ってますけど、でもあれ上見るとどうなんだろう、営業してんのかな。さっき言った通りリニューアルオープンしたばかりで、入り口もピカピカですね。以前は総船の宿スハクという名前でしたが、今回のリニューアルで諏訪別邸スハクという名前に生まれ変わりました。諏訪湖の目の前に位置し、館内からはその諏訪湖の全景を望むことができる素晴らしい景色。中でも最上階にある展望露天風呂からの景色は圧巻で、さらには温泉はここ上諏訪温泉では唯一2つの異なる温泉を楽しむことができます。お食事も大自然に包まれた信州の恵みをふんだんに使った懐石料理が楽しみです。中に入ってきましたが、ロビー空間はこんな感じで広々としていて、ラウンジのようなスペースもあってゆっくりとくつろげそうです。ここにはたくさんの信州のお酒が置かれてますね。で、一番端っこにこんな感じで売店がありますね。これがお部屋にも茶菓子として置かれているエビせんべいで、こっちの方見てみるとなんかちょっと珍しいものが柿ピー、あとは牛乳パンっていうのが長野ではよく見られるものみたいで、確かに全国どこにでもあるようなものじゃないですよね。それのサブレですか。で、こっち側には、長野のお土産類がたくさん置かれてますね。温泉地らしい温泉まんじゅうとか、あとこれが有名みたいですね。くるみやまびこ、この諏訪エリアの銘菓で金賞受賞って書いてるんでね、上にもバラ売りで買うことができて人気みたいです。で、こっちの方には信州長野らしいお蕎麦とか野沢菜、あとワカサギとかも置かれてますね。冷蔵庫の中にはビール、地ビールとかお酒類、一番右手にはリンゴジュースとかも販売されてて、お部屋でもこれぐらいの小さな瓶だったら飲めそうですね。で、チェックインしてお部屋に向かいますが、ちょっとここが小上がりになってて、目の前にサムエがあって、お部屋にサムエはないんで、これを自分で持っていく形ですね。で、こっちの左手登ってきます。エレベーターで5階に登ってきました。で、ここのスハク客室はこんな感じでいくつか種類があって、今回泊まる客室は湖が正面に見える露天風呂付きのモダン和洋室です。ここですね、524号室。ではお部屋入ります。
中入ってびっくりしたんですけど、玄関めっちゃ広いです。これスーツケースとリュック置いてもまだまだゆとりがある。で、館内用のスリッパですね。つま先抜けたタイプで、上がるとちょっとふかふかの床ですね。こっちの左手入ると、おお、こんな感じで広々とした寝室エリア、ベッドスペースですね。大きなベッドが真ん中に2台で、こっちの方にはクローゼットとかがあるのかな。ちょっと後で見てみますが、まずは部屋全景。こっちもかなりこの和室のスペースが広々空間で、リニューアルしたてでピッカピカですね。新品の匂いがします。いや、この広々空間であまり物が置かれていないっていう贅沢極まりないお部屋ですね。ソファーもここで寝れるんじゃないかと言わんばかりの大きなソファーです。そして見物の景色はこんな感じで、目の前に諏訪湖ビューが広がっています。さっき見ていた景色なんですけど、ここは5階だからより見晴らしがいいですね。で、これ窓開けることができて、バルコニーのスペースがあるんですよね。いや、これはすごいな。結構これ目の前に道路なんで、なんていうんですか、街中というか賑わっているところにもかかわらず、このバルコニーがある贅沢ですよね。リゾート地とかだったらね、こういうバルコニーはよくあるもんなんですけど、諏訪湖の湖を客室にいながらずっと感じることができます。さあ、そしてもう一回お部屋に戻ってきて、こっち側ですね。左手ミニバーのスペースかな。電子ケトルにこれがお水のサービス、あとはウェルカムサービスですね。茶菓子も置かれてます。かりんぱいで、下に扉、冷蔵庫ですね。開けると、冷蔵庫の中は特に何も入ってませんけど、ビール飲む人用にグラス準備してくれてますね。冷やして。で、こっち側の扉はコーヒーと紅茶のセットが右手に置かれていて、下にはお茶セットですね。で、こっちの右手がこんな感じで縦長のデスク、テーブルになってて、ここでお化粧整えたり軽くお仕事もできますね。この辺は完全にモダンな作りになってます。僕みたいな YouTuber、 動画編集する人にとってはありがたいですね。コンセントとかもあるし、これなんだ、すごい花のある箱ですけど、開けてみるとオルゴールなんですね。これはロビーでもオルゴール流れていましたけど、この辺はこだわりがあるのかな。で、正面こんな感じで、テーブルからも目の前レイクビューを楽しむことができます。そして扉が、取っ手がここ2つあって、こっちを開けると、ここがお布団とセキュリティボックスですね。最大何名まで泊まれるんだろう。4人ぐらいかな。そしてもう1個の扉開けると、サムエの羽織物がここにあって、奥の方にハンガーに消臭ミスト、あとは各種タオル類に、右手は温泉行く用のカゴですね。さあ、そしてお楽しみの温泉ですね。客室温泉がこっちに行ったらあると思うんですけど、まずはここの扉、目の前開けてみると、ここがトイレですね。トイレもピッカピカですね。新しい便座に左手、洗面台もトイレについてて、お花まで飾ってくれてます。そしてこの先が、ここが水回りですね。右手見ると、洗面台が2つあります。素晴らしい。2人で来ても取り合いにはなりません。真ん中に、アメニティですね。各種。女性がいる場合はレディースのものが揃うと思います。で、ドライヤーは右手、パナソニックのものが置かれていて、右手タオル、下にはこんな感じでゴミ箱、カゴがあって、そして温泉です。いい感じですね。これすごい浴槽が特徴的な形してますけど、横に長いんで足を思いっきり伸ばしてくつろぐことができそうですね。段差になってて座るスペースがあって、これまたモダンな浴槽ですね。こんな形した浴槽初めて見ましたよ。で、奥の方には源泉かけ流しということで、ずっと温泉を流してくれてます。なんかこういう客室のモダンな浴槽って蛇口で自分で溜めてくださいみたいなケースも多いんですけど、これはいつでも入れて嬉しいですね。で、右手にはシャワーがこんな感じであって、ポーラのアメニティ類で、奥の扉開けることできるんで、半露天風呂にしてから客室温泉を楽しむことができるということです。はい、では今日はこの部屋で1泊です。
このシンプルなんですけど広い空間を贅沢に使える感じ、個人的には好きですね。すごいなんか落ち着くというか雑多さが全くないですね。でこれ道路沿いにいるんですけど、意外とこの車の音とか聞こえてこないですね。防音対策をしっかりやってるんだと思います。でここの宿数泊の料金なんですけど、2名1室2食付きで1人当たり2万円台から宿泊することができますね。それがボトムの客室の料金で、ここのお部屋はより広くて、さらに客室に温泉、源泉かけ流しまでついてるんで、ちょっと値段が上がって、2食付きで1人当たり4万円台から宿泊することができます。客室に温泉がなくても大浴場から確かレイクビュー眺めることができるんで、そっちのお部屋でも全然楽しめるとは思いますね。ちなみにここに泊まると、さっき見ていたこの遊覧船に無料で乗ることができるチケットもらえますね。左下で右下にはウェルカムドリンクを1階のラウンジで1杯無料でいただけると。ただ今回僕が泊まってるこの温泉付き客室の場合はこれですね、バーラウンジでドリンクはフリードリンクで飲み放題のようです。なんでその辺は宿泊料金ちょっと高いんで、サービスが充実してるんですね。この気になるお部屋にあったカリンパイってやつ、調べたらこのカリンってやつが諏訪でよく食べられている果実、果物みたいですね。どんな味なんだろう。甘い香りが漂いますね。なんかパイナップルとかライチに似た華やかな香りっていう感じですかね。よく食べられるって言いましたけど、そのまま食べるとなんか渋みが強すぎてまずいみたいなんで、ちょっとシロップとか調理して食べるのが一般的みたいです。カリン、皆さん知ってましたか？僕は全然知りませんでしたね。そしてお茶をちょっと上までお茶を入れすぎましたね。最高だなこれ。いやー、やっぱこの客室風呂テンション上がりますね。じゃあ入ります。温泉。いやー、温泉やっぱり気持ちいいな。この湯船本当に大きくて175センチの僕でも思いっきり奥の方まで足を伸ばしてくつろげます。でこことあと手前側がこうやって段差になってるんで、ここに腰掛けてこっちの右手の諏訪湖の景色をゆっくりと眺めて楽しむことができるようになってます。で右手扉を開けてみるとこんな感じでオープンエアにできて気持ちのいい風が中に入ってきます。で今真上見るとこれ太陽があるんで、ここの客室風呂からはサンセットタイム、夕日を眺めながらゆっくりとくつろぐこともできそうですね。季節によると思いますが、今もうすぐ夏に差し掛かるんで日の入りが遅くて、今日は6時50分ぐらいかな、日の入りが。なんでその時間は多分夕食会場にいると思うんで、夕食会場からも海の景色が眺められるっていうふうに言ってました。いやー、でもプライベートな温泉に浸かりながらこの諏訪湖の景色を独り占めできるっていうのは特別感半端ないですね。やっぱ最高。ちなみに真ん中になんかちょっと目立つ島がポツンと立ってますけど、これは人工的に作られた島みたいですね。よく見ると赤い鳥も見えてますね。でそのさらに奥の方に見えている陸の市街地、ここが岡谷市ですね。諏訪市と並ぶぐらい大きな町です。水があるところに人は集まるというか、湖周辺にはそれなりの規模の町がこうやってポツポツと存在します。大浴場やってきました。ここが最上階の6階になりますね。こんな感じで目の前綺麗な中庭も見えてて、お花も右手の方にありますね。で左手貴重品ロッカーがあって、午前と午後で入れ替え制です。こっち今女湯になってますけど、チェックインする日はこっちが男湯で、翌朝のチェックアウト日にこんな感じで女性湯になります。でこっち今男になってますけど、さっき言った逆ですね。で左手にはウォーターサーバーあるんで、ここで水分補給ができるようになってます。ではちょっとこっちからまず入っていきますね。中入るとここが脱衣スペースですね。照明がなんかすごいいい雰囲気で、この畳を照らしてくれてますね。脱衣スペースかなり広々で、ここにもウォーターサーバーが奥の方に見えてますね。
ベビーベッドもあって、こっち側に洗面台が3つ。大浴場はドライヤーがダイソンですね。いいですね。で、各種アメニティがこんな感じで並んでて、こっちが浴室ですね。入ってくると、まず目の前に体を洗うスペース、広々で、上にはこんな立派なタイルが貼られていますね。そしてこっち、まず内側ですね。これ外湯ももう見えてますけど、内湯と外湯で泉質が違うみたいです。ここの諏訪湖の温泉地の中ではかなり珍しいというか、ここでしかないんだったっけかな。一つの旅館で2つの泉質を味わうことができて、こんな感じで赤褐色、茶色に濁ってます。客室は透明の色だったんで、客室だと味わえない温泉の泉質になりますね。これは鉄分が豊富だからこんな感じで色合いが変化してるんですね。はい、そして露天で出ます。露天の雰囲気素晴らしいですね。やっぱり最上階なんで見晴らしがめっちゃいいわ。でこれもリニューアルされたんで、とっても綺麗な六角形のヒノキのお風呂になってますね。いやー、この開放感はお部屋のお風呂では味わえませんね。ぜひ大浴場にも入りに行きたい。でこっちは見ての通り赤褐色に濁ってないんで、無色透明でまた違う泉質ですね。こっちが諏訪の温泉街では一般的な泉質みたいで、さっきの赤い赤褐色は他では味わえない、ここの自家源泉って言っていいのかな、近くで湧き出ている温泉みたいです。体温めてちょっと熱くなったら、こっちの方まで出ていけばこんな感じで、客室よりもさらに見晴らしよく諏訪湖の全景を見ることができますね。でもう一方の大浴場にもやってきました。これは今の時間帯は女性湯なんで、女性用のアメニティがこんな感じで並んでますね。で脱衣所とかは同じような形をしていたんですけど、こっちの浴室はちょっと内装が違いますね。あと泉質が、こっちの場合は内湯が白の湯になってますね。この透明の温泉が内湯で、外出てみると外が赤の湯になってますね。ちょっと茶色く赤褐色に濁ってるのがよくわかると思います。この手前側が少し浅瀬になってて、ここは寝湯を楽しむことができそうですね。さっきの六角形とはまた違う、こっちは石で作られた浴槽になってます。こっちもこっちでいいですね。両方違う雰囲気を楽しめる。いやー、でもやっぱ大浴場のこの開放感が素晴らしいですね。今この赤の湯使ってるんですけど、なかなかね、こうやってそれなりの規模の街の中で、街の中心部で開放的な露天風呂ってやっぱ目につきやすいんで作りづらいと思うんですけど、それを実現しているのは素晴らしいですね。特にこの最上階に露天風呂っていうのはね、本当に景色が格別なんで、あるようでなかなかない非日常を演出してくれますね。特別感が全然違います。はい、そして風呂上がり2階にやってきました。これ目の前見えているのがまさに諏訪湖の花火大会の写真ですね。パネルになってます。でこっち側がお食事会場ですかね。この右手に見えているのがで、ラウンジバーのスペースもここの左手、こっち側にこんな感じでバーのスペースがありますね。やっぱここもリニューアルされたばっかりなんで、とっても綺麗ですね。モダンな作りで上質な空間ですね。そしてインクルーシブのドリンクメニューはこれですかね。スーパードライにワインに信州ハイボール、あとはソフトドリンク、リンゴジュースとかかな。来ました。風呂上がりのビールいっちゃいます。うまい。いやー、やっぱいいっすね。この風呂上がりのビールは特に暑い時期になってきたんでたまんないですね。で温泉付き客室だったらこれが飲み放題というところで、でも単品でもここ多分夕食のドリンクメニューと同じものを頼むことができると思うんで、一般の客室でも風呂上がりに料金払えばビール飲めるんでね。この後お部屋でグダグダして今日も夕食が
楽しみですね。はい、席に着いてお献立メニューはこんな感じです。信州サーモンとか信州プレミアム牛とか楽しみなメニューがたくさん並んでます。これがドリンクのメニューで、この信州長野県のものを中心に集めてるっていう感じかな。はい、開いてみると左手にはビール、クラフトビールが何本かおすすめとして揃ってて、あとは果実酒にウイスキー、焼酎、ソフトドリンクなどが左に並んでて、ソフトドリンクカリンジュースっていうのがありますね。右手にはワインにスパークリングワインもたくさん揃ってて、ノンアルコールワインとかビールもあるのはありがたいですね。そして最後のページは日本酒もあります。で、この諏訪の5蔵飲み比べセットってやつを注文してみました。なんか駅の近くにもあるんですよね、この諏訪の5種飲み比べが。ここで味わえます。5種飲み比べ出てきました。でこれね、開けてみるとこの下にどの日本酒か書いてるんですよね。これが口はじめの一番だしでございます。昆布と鰹節を使った調理長の自慢の一番だしです。一番先にお召しくださいませ。まずは前菜。いや、前菜のこの品の数すごくないですか。こんなに品数が多い前菜あんま見たことないかもしれません。でそれぞれの前菜の説明がこんな感じでメニュー表の裏側に書かれてました。さあ、まずはこのついでくれた出汁をいただきましょうか。珍しいですね、この食前酒じゃなくてこのタイプ。いやー、カツオが効いててうまい。あっさりだし、いやお魚と合いそうなんで、このメバルをいただきます。上に卵と菜の花。メバルの淡白な味わいにこの濃厚卵が合いますね。これは吟醸豚って書いてますね。ほんのり酒粕と味噌の香りが香って上品な甘さ、豚肉のジューシーさを引き立ててますね。これも珍しいですね。鯉の旨煮、鯉ですよ。すごい濃厚な甘い味付けがされてますね。美味しい。ここの諏訪地方では古くから鯉がよく食べられてたみたいです。で、日本酒いってみましょうか。これは何ていうのかな、舞姫って書いてあるんですかね。いただきます。すごいまろやかで甘い香りが漂いますね。舞姫、濃厚な甘み。さあ、もう一つお魚。これがマダイカルパッチョ。カルパッチョの味わいにほんのり山椒がめっちゃいいアクセント。ちょっと和のテイストで、鮎のみぞれあんかけ。川魚きましたね。鮎、これうまいわ。この身がぎっしり詰まった鮎に上に大根おろしも振られてるのかな。最後さっぱりとした風味で、これはうまい。いやー、やっぱ長野は川魚が美味しい。で次がこれが何ていうのかな、レイに人って書いたやつ。これはさっきよりちょっと辛口になりましたね。だけどさっきと同じくほんとこうまろやかですね、後味が。新潟の日本酒とかとまた全然違う気がする。よもぎ豆腐にイクラが乗ってる。これも珍しい。美味しそう。これうまい。もちもちでほんのり甘みによもぎの香りと最後海の香りまで漂わしてくれる。いや、これもう一個欲しいな。僕よもぎ大好きなんですよ。これもお芋かと思ったら信州だから山芋でバジル風味。信州の味にちょっと洋のテイストですね。いや、前菜いろんな味を味わえて面白いですね、これは。次にお作りが出てきました。お魚は信州サーモン、カンパチ、マグロです。いい色してますね。マグロいきます。毎回恒例生臭さチェック。全然生臭くない。美味しい。海がない県なんですけどね、お魚美味しいですね。
これがカンパチ。マグロはこうすっきりとした味わいでしたけど、カンパチジューシーで甘みがありますね。ちょっとこう弾力が強めですかね。で次は横笛っていうこのちょっと色がついてるやつを飲んでみますね。時期によってこの色の濃さが変わるって言ってました。なんかこの日本酒の香りが一番これがよく出てる感じがしますね。味としてはちょっと辛口ぐらいでもバランスがいいですね。いやそれぞれ全然味が違っていいですね、この5種。そして信州サーモンいきます。うまいですね。さっき言った通り海なし県なんで養殖のサーモンなんですけどね、でもこの信州サーモンブランドになってるだけあってすっごいジューシーなとろみがあってうまい。いやうまいな。信州サーモン真ん中のマスミってやつをいただきます。これもこうまろやかな甘みが広がる中でもなんか最後にツーンとした日本酒らしい風味が広がっていってなんかスカッとしますね一番。いや美味しいお料理にやっぱこのいろんな味わいの日本酒で味わいの変化楽しめるっていう贅沢です。いや詳しい人いたら聞きたいんですけど、海なし県じゃないからといってお魚が美味しくないってこともないんですかね。なんか以前寿司職人の人に、お魚はすぐ食べるよりちょっと熟成させて食べた方が柔らかみや甘みが出るみたいなのを聞いたことあるんで、僕らの思い込みなんですかね。海の近くの方が美味しい魚が食べられるっていうのをコメント欄で教えてほしいです。はい、で珍しいんですけどこのシー魚をライブキッチンでこれ紙渡して焼いてもらうってことですね。よろしくお願いします。ありがとうございます。いただきます。お召し上がりください。はい、ありがとうございます。ライブキッチンで焼きたてステーキうまそう。いただきます。いやこれは絶対美味しいよ。いや焼いてる時から霜すごいなって思ったんですけども、見ての通りとろけていきますね。でこのソースはなんかこう醤油ベースのようなさっぱりとした味わいで、マスタードかな、ほんのりとした辛みがアクセントになってお肉の旨味を引き立てます。邪魔しない。いやなんかこう後ろの方じゃなくてやっぱこの中盤でお肉食べるとまだお腹が膨れてないんで本当に美味しく食べれますね。いやこれはお酒が進みます。本に金って書いてますね。うまい。これもちょっと辛みが強めだけど個人的にでもこれが一番好きかもしれない。辛みがあるって言っても甘みもあって全体的にすごい飲みやすいですね。甘い香りがします。日本酒はでもどんなお料理にも合いますね。そして次の鍋はなんとワカサギが出てきました。ワカサギの鍋なんて初めてですよ。これ楽しみ。沸騰してきたんでこれ溶き卵にします。ワカサギは天ぷらでは食べたことありますけどこうやってお鍋でいただくの初めてですね多分。ワカサギ本来の味がやっぱ楽しめますね。こうあっさりだけどうまみのある優しい味わいっていう風に言うべきですかね。噛んだ瞬間に身がほろっとホクホクに中に充満する感じがいいですね。これも日本酒が進みます。いやうまい日本酒合いますねお魚に。箸休めのところてんが出てきました。三杯酢か黒蜜でございますけどどちらがよろしいでしょうか。三杯酢ってなんですか。酢です。お醤油と酢と砂糖と黒蜜。はい、酢です。さっぱりしてるっちゃ三杯酢、甘みが好きっちゃ黒蜜なんですよ。黒蜜で。黒蜜でいきますか。はい。これまた珍しい箸休めですね。黒蜜で。黒蜜だけどこう濃厚で甘すぎずに
箸休めとしてぴったりなさっぱりとした味わいでいいですね。で次は揚げ物を出来たてでいただきます。お願いします。はい、ありがとうございます。揚げたての天ぷら、なんと下に隠れているお魚はのどぐろみたいです。この可愛らしく盛り付けされているのは昆布ですね。さあレモンを絞ってのどぐろ、うまっ。いやーのどぐろジューシーでうまいですね。よくよく考えたら人生でのどぐろの天ぷらってあんま食べた記憶ないですね。初かもしれません。これまた贅沢、量的に本当にちょうどいいわ。この後最後ご飯を締めでいただけるということでね。最後に県産コシヒカリのご飯が出てきました。奥にはこれも長野県産かな、野沢菜漬物もあります。野沢菜をご飯にのせて、いやお米がうまい。長野で食べる野沢菜ってなんでこんなに美味しいんだろう。いやもう新潟の動画でも言いましたけど、やっぱこのお米が美味しいだけで満足度が本当に上がりますね。ご飯の味噌汁は赤だしですね。だしが効いててめっちゃうまいわ。いやこれやっぱ赤だしでご飯を締められるのが最高ですね。最後デザートもいい感じですね。これ豪華で盛り付けがすごい上品で、キウイとこれがさっきお部屋でもお菓子食べましたけど、かりんの羊羹っていう風に言ってましたね。あとは抹茶プリン、いや他では食べられないでしょうね、このかりん羊羹。やっぱりパイナップルとライチが合体したような芳醇な香りがしますね。この羊羹の弾力ある食感とともに新食感ですね。お料理美味しかったですね。この諏訪ならではのものもお酒とか、今のデザートもそうですけどね、食べることできましたし、山の幸も海の幸も川の幸も、そして信州プレミアム牛まで多種多様なこの贅沢な食材を使った日本懐石料理、お料理も非日常感があっていいですね。じゃあこの後ちょっと休憩してから貸し切り風呂借りてるんで、温泉もまた楽しもうと思います。では夜はこの貸し切り風呂を借りましたんで、ほのかって書いてますね。入ってきます。中に入ってきて、こっちに洗面台ですね。貸し切りのドライヤー、ダイソンですね。素晴らしい。でこの辺にはアメニティ各種揃ってて、そしてこっち側に左手脱衣スペースで、貸し切り湯にはこんな感じでタオルセットが準備してありますね。で入ってまずは目の前シャワー、そして内湯があります。内湯はこれ大人2人足伸ばして入れるぐらい大きな浴槽サイズですね。大浴場もそうでしたけど泉質が違うみたいです。この貸し切り湯は内湯が白の湯ですね。この辺の上諏訪温泉で使われている源泉で、こっち露天があって、露天は赤の湯ですね。この宿の下から出てる源泉、貸し切り湯でもこの2つの泉質味わえるっていうのは嬉しいですね。で左手見ての通り整えられたお庭が綺麗です。はい、今この赤の湯に使ったんですけど、やっぱ泉質全然違いますね。ちょっと暗くて見にくいんですけど、これ赤褐色でちょっと赤色っぽく濁ってるんですよね。大浴場でも見せたと思いますけど、なんでやっぱ鉄分豊富なんで、こう鉄の香りが香ってきて特別感がやっぱりありますね、泉質に。最近だと壱岐とか、あとは青森の不老不死温泉とかも鉄分豊富で赤褐色というか茶色く濁った温泉なんですけど、成分豊富でこの匂いからもリラックス効果があるというか癒されますね。これは客室の温泉だけじゃなくて、これ大浴場でも味わえるんでね、今撮影はできないんでこっちに来てますけど、大浴場からだったら綺麗な夜景を眺めながら露天風呂楽しめます、この泉質で。
おはようございます。翌朝です。昨日も言いましたけど、これ下車結構通ってるんですけど、全然音は気にならずにぐっすり眠ることができましたね。で、昨日は若干晴れてたんですけど、今日は残念ながら曇りでございます。でも朝からこの湖の周り、さっき見ると散歩してたりランニングしてたり体を動かす人たちがたくさんいて、のどかな光景が広がってますね。僕もこう YouTube ばっかりやってドーパミンばっか出してないで、こういう風な朝の散歩、オキシトシンを出していかないとダメですね。人生幸せにするためには。いやでもこの諏訪の適度に街でありながらも自然豊かな光景っていうのはやっぱりいいですね。お楽しみの朝食やってきました。ご飯と味噌汁に、これが小鉢でご飯のお供、両サイド漬物とサラダもあって、そしてお魚に煮物ですね。あとはすごい信州わさびの海苔、そしてフルーツで、朝といえばこれですね、お豆腐です。で、朝食はこんな感じでセルフサービスのコーナーがあって、八ヶ岳牛乳っていうのがありますね。あとはトマトジュースとコーヒーもあります。テイクアウトできますね。お部屋に持って帰って。あとは卵料理で目玉焼きが置かれてあって、奥の方には天ぷら、これワカサギの天ぷらですね。諏訪湖らしく、まずは信州らしくこの八ヶ岳牛乳で開けやすいようにちょっとピッてなってますね。これなかなか開けれないことありましたよね、皆さんね。子供の頃この形。濃厚だけど後味すっきり。なんか美味しい牛乳飲むとすごい幸せ感じますね。普段なかなか朝牛乳とか飲まないんで、なおさら。子供の頃は毎日大好きで飲んでたんですけどね。そしてまずは大好きな味噌汁、染み渡る白味噌ですね。中に具材、お野菜、大根やごぼうや人参、あとはしめじかな、お野菜がたっぷり入ってる味噌汁ですね。素晴らしい。次は豆腐ですね。とろとろふわふわでうまいですね。この薬味で生姜と鰹節とネギすべてを味わえる贅沢。朝からサーモンはこれもまた信州サーモンなのかな、焼き魚。美味しい。で、ワカサギの天ぷらです。やっぱ天ぷらうまいですね。ワカサギ淡白な味わいにこのサクサク食感がたまらん。これはご飯が進む。信州わさびの海苔と一緒に。すごい、本当にわさびの香りが少しだけツンと香ってきますね。この海苔普段食べない味だ。ご飯も美味しい。湖の景色眺めながら、普段の朝とは違う贅沢をまたここでも感じてますね。はい、そして最後にもう一回大浴場で温泉に浸かってます。やっぱりここの露天風呂は最高ですね。昨日は外で赤褐色色の露天風呂だったんで、あれは本当に特別感がありましたね。鉄の匂いが香りながら、この湖の景色、街の景色、山の景色を独り占めできるという。今ちょうどこの島の真ん中のところに船が走ってるの見えますかね。あれ多分遊覧船だと思うんですけどね。はい、こんな感じでのんびりと、やっぱ湖なんでね、波が穏やかだから快適なクルーズを楽しめそうですね。ちょっと天気がね、曇りなのが残念なんですけど、本当は晴れてたら昨日ももっと綺麗な夕日を望めたでしょうし、晴れてれば多分あそこ雲かかってますけど、もっと綺麗に山の景色も見えると思いますけどね。夏の花火大会とかになると相当な賑わいを見せるんでしょうね、ここの諏訪湖も。はい、お宿はチェックアウトしましたが、もうまさに宿の目の前にこの遊覧船乗り場ありますし、諏訪湖の観光にはうってつけのところだったんで、せっかくなんで観光してから帰ります。さっきの遊覧船今から20分後ぐらいに乗れるみたいなんで乗ります。で、
こっちにはボートやレンタサイクル、カヤックとかもありますね。なんでプライベートで楽しみたい場合は、今乗ってる人いますね。ボートをレンタルするのもありですね。で、ボート乗り場からちょっとだけ北上って言ったらいいのかな、進んでいくと、こっちの右手には足湯もありますね。あそこも駅もそうでしたけど、たくさんの人たちが足湯楽しんでますね。レイクビュー眺めながらゆっくりとくつろぐことができます。いやでもね、今日平日なんですけど、本当想像以上に人がいてびっくりですね。ここの諏訪湖周辺、間違えました。今日普通に土曜日でした。こういう活動をしてるとね、ちょっと曜日感覚がバグっちゃうんですよ。で、足湯にやってきましたけど、足湯はこんな感じで白の湯ですね。無色透明の湯で、そして目の前にこんな感じでレイクビュー広がってます。いや、みんな休日らしい過ごし方していていいですね。心温まります。こういう何気ない日常を楽しめる人たちは素敵ですよ。はい、で遊覧船乗り場にやってきました。諏訪湖周遊大人1人1100円で、10月から3月はこれワカサギ釣りの体験もできるんですね。これ面白そうですね。基本的にはここは氷結地以外は通年で営業してるってことで、結構北海道の湖とかだったらね、冬はさすがに営業してなかったりするんですけど、ここは通年楽しめます。そして素泊に泊まってるってことで、この乗船券無料で今回はいただきました。はい、乗り込みます。このビッグスワンに乗るかと思ったんですけどね、これは今あんまり運航してないみたいです。こっちに乗っていきます。なかなかこれインサイドもおしゃれなカフェみたいな感じで雰囲気いいですね。2階も広々、なんかここでバーベキューとかできそうだな。出発しました。宿から遠くに見えていたこの初島、人工島が目の前に見えてますね。やっぱりここは花火大会の打ち上げの場所になるみたいです。今船内放送でそう言ってました。いやー、曇りだからどうかなっていう風に思ったんですけど、やっぱこうやって実際に乗って目の前湖を走る特別感はすごいですね。長野県で最も大きな湖のこの諏訪湖、岡谷市、諏訪市、そしてもう一つ確か町がまたがっているんですよね。3つもの市町村をまたがっているという、そりゃ大きいわけです。こっちの今右手側から出発してきたんで、こっち側が諏訪市ですね。大きいですね。諏訪市が人口どれぐらいかな、4万人か5万人ぐらいいると思います。で、こっち側の奥の方が岡谷市。岡谷市もそれぐらいの人口が確かいるんですよね。アップしてみると、もう真ん中に立派な、あれは高速道路ですかね、見えてますけど、岡谷ジャンクション有名ですよね。中央自動車道と長野自動車道の分岐点、僕も愛知県に住んでたことがあったんでよく使いました。今岡谷ジャンクションが分岐点になるっていう話をしましたけど、ここ諏訪のエリアは昔からその分岐点として重要な役割を果たしてたんですよね。江戸時代は東京から京都に向かう上での、ここが中継地点というか宿場町としての役割を果たしてたんですよ。なんでこの後行く予定なんですけど、上諏訪ではその宿場町の昔ながらの風景が残っていて味わい深いんですよね。今も昔も日本の真ん中あたりにあるというところで、交通においては重要な場所であると言えます。はい、で U ターンしてまた戻っていってるんですけど、本来だったらこっち側に霧ヶ峰とか八ヶ岳、そして天気が本当にいい日にはこっち側に富士山が見えるとのことなんですけどね、さすがにこうやって雲が広がってると見えません。でもね、本当だったらここに見えてるってことを想像しながら神秘的な空気感を味わうっていうのが曇り空の楽しみ方ですか。見えそうで見えない、またやってきた時にこの見えた時の感動がね、ひときわ際立つっていうところで、今度は花火大会の時とかに訪れようかなというふうに思わせられますね。でちなみにここの諏訪湖はかつて日本一汚い湖っていう風な不名誉な名前を付けられたこともあるそうです。確かに下を見てみると青々としてるっていうよりはちょっと濁ってるなっていう印象ですね。さっきストーリーズで諏訪湖にいることを載せたらね、視聴者さんから諏訪湖の湖って汚くないですかみたいなことを言ってきたんですけど、そんなこと言わなくていいじゃねえかよっていうふうには思ったんですけど、実際にそういうふうに言われていた時代もあったということで、でもそれは仕方ない部分もあってですね、ここの諏訪湖は本当に
穏やかな波で、そしてこれ浅いらしいんですよね。水深がないので流れてきたものが溜まりやすいっていうところで、こうやって汚くなりやすい地形であるみたいです。しかもこうやって周りを見渡す限りたくさんの人たちが住んでるってことがわかると思います。今はそんなことはないのかもしれませんけど、昔は工業の排水とか生活の排水が流されることがあって汚れが蓄積してしまったというのがあるのかもしれません。確かに北海道とか東北の最近行ったところだと十和田湖とか洞爺湖とかこんなにたくさん人は住んでないですからね。でもやっぱ主な原因は水深が浅く波が穏やかなんで汚れが溜まりやすい、そして青子藻が溜まっていきやすいから汚くなりやすいとのことです。そういう地理的なことも考えれば少し汚れている風景も楽しめるんじゃないですかね。ある意味特別感がありますから、それを吹き飛ばすような豪華な花火大会も行われるというところで、見応えのある湖です。でここの諏訪湖は周りが山に囲まれているので、その山に降った雨ですね、それがこうやって湖として固まってくるわけですけど、ここの湖は天竜川という川を通って静岡県の浜松を通って太平洋まで最終的に流れていきます。水の再出発地点でもあるし、昔江戸時代は旅人の再出発点でもありました。だいたい雲に覆われてたんですけど、あそこのちょっと山がくぼんでるところだけ雲がなくて抜けてる感じがすごい神秘的ですね。でこっちの方面がまさに東京江戸へと向かう中山道じゃないですかね。このままずっと曇り続けていたら光の差す方へ進んでいけば東京江戸へと向かっていけるっていうところですね。これはまさに曇り空だからこそ見ることができている神秘的な光景じゃないですか。一見悪いこともしくは面白くないことが起きたとしても、うまくいかなかったとしてもね、着眼点変えたり見方を変えたりすれば楽しむことできるんですよ。旅は、人生は。そんなことも教えてくれます。湖沿いにこんな綺麗な両サイドに木がビシッと、これは杉の木ですね。この道もとっても綺麗で神秘的な空気感流れてていいですね。やっぱ湖はいいっすね。自分が住んでるところにこんな散策しやすい湖があったらいいなって思いますね。朝ここで日を浴びながら散歩するだけで毎日が幸せになれそうです。僕が住んでる福岡とかだとね、大堀公園とか人気ですけどね、やっぱり水があるところに人は集まるんです。だってこれすごくない？左手がランニングできそうな、このなんていうんですか、下陸上トラックみたいな色合いで、真ん中はこれ自転車走り用のコースなんですよ。で一番右手が徒歩ですよね。徒歩レーン、こんなに整えられてるのあんま見たことないですね。湖沿いで素晴らしい。そしてちょうど今これ右手には温泉が湧き出てるのが見えてますね。ここが柑橘センターっていうところかな。一つの有名な温泉で茹でました柑橘店ゆで卵が出来上がりました。これでゆで卵を作ってるんですね。茹で上がったばかりの出来たて熱々お召し上がりいただけます。いいね。八ヶ岳清里農場産の美味しい卵で作りました柑橘店ゆで卵は1つ100円で販売しております。別府にも柑橘泉ってあるんですけど、別府のは何十分かに1回すごい勢いでブシューッと出てくるんですよね。ここはなんか見る限りだと結構ずっとダラダラと出し続けてるのかな。でもやっぱ硫黄の匂いが漂ってくるんで、温泉地来たなっていう感じですね。今の柑橘泉出てたところにゆで卵とか、あと信州りんごソフトとかも売ってたんで、買ってこの足湯で食べるっていうのも良さそうですね。で次にやってきたのが、ここも湖のすぐ近くなんですけど、片倉館というところ、目の前にレトロな建築物が見えてますけど、これが登録有形文化財の洋風の温泉施設ですね。1928年昭和3年に建てられた建物です。シルク産業で栄えた片倉財閥が地域貢献のために庶民のための社交場兼入浴施設として作られたものです。でここではなんと実際にその国重要文化財指定の温泉に入ることができるんですよね。日帰り入浴で10時から20時まで、中さすがに映せないんで、こんな感じで本当に昭和レトロで洋風な雰囲気。なんと有名なテルマエロマエのロケ地としても使われたみたいですね、ここは。なんで阿部寛になった気分で入ることができます。
いやーでもほんと近くに来るとレンガ造りで立派な建物ですね。あそこ真ん中に煙突が見えてます。あれがもしかしたら温泉がある場所になるのかな。あ、でもこれ左下見るとスハクの駐車場っていう風にも書いてますね。まさに止まったスハクがこれ正面真ん中に見えてるんで、すぐに歩いてくることができるんですけど、ここの日帰り入浴も一緒に楽しみたいですね、せっかくなら。あ、案内がありました。やっぱこの煙突立ってた方が浴場棟って書いてますね。こっちは会館っていうところで、はい、でこれがまさに入ることができる公衆浴場で、料金これなんで隠してるんだろうな、ちょっと分かんないですけど、無理やりこのシールの透けてるとこ見ると多分500円とかじゃないかな。反対側が正面入り口でした。ここだけ切り取ったらちょっとタイムスリップしたかのような雰囲気が漂ってますね。で目の前の建物も立派なんですけど、こっち側振り返ったところにある噴水も洋風な雰囲気が流れてますね。想像以上に見応えがあります。さすが登録有形文化財だ。こっちが温泉棟。いやーすごいな、こんなに立派な建物で今なお営業がされている大衆浴場っていうのはレアですね。武雄温泉とかにもありますけど、あそこはただ大きな浴場は確かただ見学できるだけじゃなかったっけ。ここにも写真がありました。一度に100人が入浴できる広さを誇る1000人風呂。なんで100人なのに1000人風呂なんだって感じなんですけどね。まあでもそれほどまでに大きなお風呂です。大理石やステンドグラスが使われていて、中世ヨーロッパのような雰囲気が漂ってるそうです。あ、でこれ温泉棟じゃない方は建物の見学ができるみたいです。これも入ってきた瞬間すごい昭和レトロな雰囲気漂ってます。で中に入ってくると、うわー、このステンドグラスとか時計がすごい味がありますけど、まさにこれが1892年設立の時から上の大広間にかけられていたものって書いてますね。実際に多分これまだ動いてると思いますね。時計見ると11時41分だけどちょっとずれてるけど、多分動いてますね。これは100年の時を超えてまだまだ使われ続けてると。でさっきなんで1000人風呂やねんって言いましたけど、1日に1000人以上の人が使ってたからですね。で実際に男女100人立って入るお風呂でって書いてますけどね、お風呂に立って入ることあんまないと思うんですけどね。当時としては洋風のお風呂を作るっていうのはかなり珍しかったみたいです。でそこに飾られていたこのシンボル的な存在のステンドグラスがこれですね。おそらく著名人や作家さんたちもお風呂に浸かりながらこのステンドグラスを眺めていたとのことです。で上の大広間に上がっていきますか。うわ、この階段もちょっとこのきしむ音が、いや特別感あるな。なんかそこら辺の高級ホテルに引けを取らないほどのこの特別感がありますよ。この階段はレッドカーペットで上がっていく。ハワイのモアナスターフライダーもこんな感じですよね。登ってきて右手がちょっといろんなものがこう展示されてるんですかね。あ、まさにこれが片倉さんの写真がありますね。シルク産業で栄えてこの建物を作ったっていうところで、これがそのシルク、絹でまさに物を作る時に使っていた実際の器具ですね。これ星のや竹富島泊まった時にね、同じようなもので作る体験しましたね。そういえばあれは本当に貴重な体験でした。ぜひその動画も見てみてください。なかなか今の時代にこういう古い器具使ってものづくりなんてできないですからね。そしてこっちに大広間ですね。うわー、これ今ちょうど誰もいない時間帯なんですけど、こんな立派で歴史ある建物を独り占めしてもいいのかっていうぐらいね、真ん中に大の字になって今くつろぎたいんですけど、片倉さんはシルク産業で発展しましたが、その片倉一族が発展したのは日本の国土と日本の国民たちのおかげだというところで、恩返しをしたいことからこんな立派な大衆的な施設を作った、そんな素敵な物語です。はい、でさっきいた上諏訪駅から一駅下諏訪駅にやってきました。こっちはやっぱり歴史ある街ということで、駅舎もこの瓦が使われている感じがね、その雰囲気が出てます。そして駅の前にはこれなんか飲み水かなって思ったら温泉でしたね。触ってみたらあったかくて、やっぱり昔宿場町で栄えた場所なんで湯量も豊富なんですね。はい、で宿場町の
詳しいところはちょっと後ですごい味わい深いんで見に行こうと思ってるんですけど、その前にやってきたのがここが諏訪大社秋宮ですね。諏訪湖周辺の観光スポットでは一番有名と言ったらいいのかな。訪れる人が多いスポットではあると思います。はい、今日は土曜日ということもあって境内の中にはたくさんの人たちがいるのが見えますね。諏訪大社は日本最古級の約1200年以上の歴史を持ちますが、ただね、ここだけじゃなくてなんとこの諏訪湖周辺の4カ所に分かれてるんですよね。そのうちのここは1つということになります。でそれなりに距離の離れたところにあるんで、それぞれの大社が結構珍しいですよね、それ全国的に。でここの秋宮はさっきの下諏訪駅から歩いてくることができて、そして昔の宿場町のエリアからもすぐというところでアクセスが一番いいので訪れる人も多いんじゃないですかね。あとは見ての通り、この真ん中の立派なしめ縄が写真映えもするというかね、見応えがあります。で中心となる神様は竹見方の神、力と戦いの神様が祀られているんですね。何か勝負事の前に訪れるといいんですかね。すごい、なんだこれは。お神の湯っていう風に書いてますね。手を清める場所になるのかな。でもここからもちょっと湯気が出てるんで温泉ですね。まさか境内のこんな場所まで温泉が出てるとは。はい、でお昼時になったんで、せっかく信州に来たので美味しいそばをここでいただきたいと思います。ざるそば注文しました。信州に来て初めてのそば。そば以外にもこんな感じで天ぷらとかもありますね。あとはそば乳っていうちょっと数量限定の気になるデザートも頼んでみました。うまい。すごい細麺なんだけど、この細い中にもコシがしっかりあって、そばの風味がしっかり感じられて、それでいて喉越しがいいですね。こんな細いのにすごいほんともちっとして美味しいわこれ。やっぱ信州そばうまい。そしてデザート頼んだそば乳ですね。お店オリジナルのデザートみたいです。すごい、中に本当にそばの色合いのしたゼリーみたいなのが入ってるわ。うまい。そば粉の香りがほんのりと漂ってきて、甘さ控えめで生クリームでちょっとミルキーな味わいで大人のスイーツですね。これは罪悪感が全くないけど美味しい。最高じゃないですか。なんかね、こう東京でせわしなく働いてた人が長野に引っ越して自然豊かな場所で美味しい水と、そして体にいい食事を食べるようになってめっちゃ健康になったみたいな話聞いたことあるんですよね。なんかそれが分かる気がしますね。こう長野に毎回旅するときに本当に緑の自然に癒されます、食事と。そして次にやってきたのが、ここに中山道下諏訪って書いてますね。宿場町の入り口ですかね。ここまだ宿場町の中心エリアじゃないとは思うんですけど、本当味わい深いですね。こんな感じで昔ながらの建物もある中で、この真ん中ですよ、正面、これ源泉かけ流しの温泉なんですよね。こんな感じで何でもないところに温泉が湧き出てて、ここにあるのも温泉なんですよ。湯気が立ってるのが分かりますかね。こんなにも湯量が豊富なエリアなんですね。なんか別府みたいだ。別府ほどではないですけどね、ちょっとそれを連想させますよ。これ見ると日本で唯一オルゴールメーカーのオルゴール博物館、あっちの奥、こんな西洋風のレトロな建築でオルゴール記念館がありますね。お宿にもオルゴール置かれてたんで、ここの諏訪はオルゴールが盛んというべきなのかわからないですけど、その色を表現してたってことですね。さあ、そして左右に風情ある建物がこれまた並んでますけど、真ん中に見どころのスポットがありますね。その前にやっぱりこれも温泉なんですよ。ここに書いてるのが甲州街道と中山道のまさに合流地点の場所ですね。これよく意味がわからない人も多いと思うんで説明しとくと、江戸時代に東京から京都などに向かう必要がありましたよね。その時に徒歩でここが中継地点としての役割を果たしていて、
甲州街道っていうのはまさにこの甲州なんで、今でいう山梨県ですね、甲府の方からここの下諏訪にやってくる道で、この中山道っていうのが東京からこの諏訪を経由して京都まで行く道なんですね。それの中継地点です。甲州の方が距離的には東京から近いんで、甲州街道から来てこの中山道に乗り換えてなんて言ったらいいんだろう、ちょっとわかんないですけど、京都まで行く人も多分いたんでしょうね。中山道っていうのは群馬とか北の方を通ってくるんで、甲州街道よりはここに来るのに遠回りです、江戸から。なんで江戸時代大名もここを訪れていたということですね。今この真ん中の現在地があって、左手旧中山道、右手が旧甲州街道っていう風に書いてますね。今はこんな感じで、こっち中山道車が行き交っていますがね、こっち側甲州街道、昔は徒歩でここの江戸のお偉いさんたちが歩いていた場所です。そしてまさにこの目の前にあるのが宿場問屋場の跡地になりますね。問屋場っていうのは運輸の業務の一切を仕切った郵便局って言えばいいのかな、昔のお仕事をしていた建物というところで、昔の雰囲気がこんな感じでありますね。お馬さんにあんな感じで荷物を運んでもらう手続きをしていたのかもしれません。昔は今とはまた違うにぎわい、栄え方を見せたんでしょうね。そしてここに流れているのも温泉です。もちろんなんかすごい高級そうな、これ石使われてますね。さらに奥に進んでいくと亀屋という、これまた立派な旅館がありますね。江戸時代は大名の人たちは本陣という特別な場所に泊まっていたとは思うんですけど、一般の人たちは多分、今でいう普通の旅館に宿泊していたんだと思います。この辺りの宿場町にある。昔はさすがにこんな高い建物じゃなかったと思いますけどね。そしてすぐ近くにありました、まさにこれが本陣ですね。お偉いさんが泊まっていた場所、岩波家っていう風に書いてますけど、このもうなんか看板がだいぶ古さを感じますけどね、昔からあるものなんでしょうか。明らかに異彩を放ってますね。この屋根の色とか本当にお城とかで使われそうな立派な色ですよね。もちろんここは今宿泊施設としてはおそらく営業されていなくて、この中を見学できるんですね。書いてます。ここに明治天皇が宿泊されたっていう風に書いてますね。中に入ってきましたけど、これ見るとでもだいぶ古さを感じますね。昔から本当に変わってないということでしょうね、いい意味で言うと。中入ってきました。すごい、入り口からこんな感じで、もう昔の建物そのままに残ってるのが見た瞬間分かりますね。これは見応えがありますね。ここが書庫って書いてますね。蔵があって炭が置かれた蔵で、あっちが裏門から出ることができて、これも昔から使われてたものなのかな。奥まで来たらまた中庭があって、こっちにも倉庫がありますね。1の蔵2の蔵、味噌の蔵って奥の方には書いてます。食材もここにたくさん貯蔵されていたんでしょうね。扉が本当立派ですね。なんかちょっと西洋の雰囲気も感じるようなデザインですけど、この上の軒って言ったらいいんですかね、一枚板で、これまたこだわりを感じる作りです。今じゃなかなか見られないんじゃないですか。入って一番奥に入ってくるとこんな感じで、すごい大きな畳の大広間に、奥の方にこんな立派な庭園が見えてますね。まさにここのお部屋が明治天皇や各大名がお泊まりになったお部屋みたいで、他の場所とはやっぱ一線を画した雰囲気が漂ってますね。昔はここの諏訪が宿場町で栄えてたんで、外はそれなりの喧騒があったと思うんですけど、ここだけはなんか静寂が保たれているかのような、奥の方から水の音も聞こえてきて、鯉も泳いでいて、風情がありますね。これはぜひ諏訪に来たら訪れたいスポットじゃないですかね。遊覧船ももちろんいいんですけど、やっぱり歴史を感じながら、まるで本当に江戸時代の大名もしくは天皇になった気分を味わえるというか、そういう背景を知っていればまさに非日常空間ですよ。そしてなんとこの素敵な庭園を眺めながらお抹茶のサービスをいただくことができます。